ぶりっ子だもんね。ちゃんと声のトーンを上げなきゃいけないんです。勉強してください。いきますよ。はい。低い声バージョンいけるよ、多分。いくよ。田村真由です。これが多分一番低いかも。どうかしそうです。はい、面白い。真由から一回、さあ、離れようよ。